坂46のの。乃木、乃木坂46の梅澤美波です。文化放送からお送りしている乃木坂46のの第471回が始まりました。レギュラー MC の筒井あやめちゃんは新型コロナウイルスの感染が確認されたためお休みです。そして先週に引き続き私梅澤美波が MC を務めさせていただきたいと思います。2週目になりましたけど、このフリートークね、結構やっぱ緊張するんですよ。私が MC やってた時にはなかったのでね。何喋ろうかなって昨日から考えてたんですけど、もう4月も中旬になったので始められることないかなとか考えてて、まあ私朝の番組が昨年の10月から始まって、毎週月曜日はものすごく早起きなわけですよ。なのでもうその番組始まって半年ぐらい経ったんですけど、どうにか健康的な生活をしようと思ってて、日曜日月曜日はすごく健康的な生活なわけなんですよ。でも火曜日からになるとまたまたその崩れてってしまうわけなんですよ。なのでそこをどうにかもう直したいなと思って、23歳にもなりましたし、周りにも後輩が増えて、すごくね、自分の体の衰えをすごく感じるようになったんですよ。もう食生活とか一つでもやっぱ肌に出るようになったりとか、もうこれは本当にすごく悩んでて、今私はすごく大きなね、壁にぶち当たってる気がします。昨日もすごい踊った一日だったんですよ。歌番組だったんですけど、もうね、腰が痛くてしょうがなくて、今日こんなの初めてなんです。腰に来たのは初めてすぎて私もすごく戸惑ってるんですけど、しっかり体のねケアとかもしなきゃなって思ったりとか、年齢に見合ったことをしっかり始めていかなきゃなって思ってます。皆さんもいろいろ新生活とか始まってる方も多いんじゃないでしょうか。大変なことも多いと思いますけど、皆さん一緒に頑張っていきましょうね。はい、ということで今日登場するメンバーはですね、4期生の黒見遥香ちゃんです。ラジオの前の皆さんも乃木のの一緒に盛り上げてください。ツイッターで番組公式ハッシュタグをつけてつぶやいてくれると嬉しいです。番組の公式ハッシュタグは乃木のの、漢字で乃木、ひらがなでののでお願いします。タグをつけてつぶやけば今この時間を共有している人を見つけられますよ。番組の公式アカウントもあるのでぜひフォローしてください。文化放送キーステーションにお送りする乃木坂46のの、最後までお楽しみください。乃木坂46のの、文化放送キーステーションに梅澤美波の MC でお送りしている乃木坂46のの、今日一緒にお届けするのは乃木、黒見遥香です。よろしくお願いします。お願いします。嬉しい、なんか初めてだ ね、初めてですね、お仕事一緒にできて、ね、嬉しい。お願いします。お願いしますって振ってくれた。嬉しい。どうです、なんか私の印象とかあります？なんか怖くなかった？いや全然、あの私がファンとして、うん、神宮球場とかで、うん、あの真夏の全国ツアーに行かせていただいた時に、うん、ちょうど見切り席だったんですけど、 あの梅澤さんがこう階段降りる時に、うん、こっち側にも手振ってくださって、すごい嬉しかったのを今でも覚えてるんですよ。本当、うん、すごい。そうなんですよ。そっか、ライブにも来てくれてたのか。そうなんです。そう、それで、うん、あのステージバック席だったので、うん、結構モニターでしか基本的に見えない、うん、場所だったんですけど、ね、降りる時にこうやって手振ってくださって、うん、はぁ、あ、って待って、嬉しい。それがすごい嬉しかったっていう印象で、うん、乃木坂に入って、うん、でみなみさんにお会いしたので、うん、超嬉しかったんですよ。本当、はい、ありがとう。なんかそんな嬉しいね、そんなとこも見てくれてたなんて。そうなんですよ。なんかやっぱり、うん、そこでライブで手を振るって大事なんだなっていう、うんうん、ことに改めて気づきました。ねえ、そうなんだね。私もでも届いてて嬉しい、うん、ありがとうございます。すごいやっぱライブの時意識するのよ。いや素敵です。 それがめっちゃ大事なんだなって思いました。本当ありがとう。嬉しい。それが第一印象って感じ。第一印象か、そっか、はい、私ね、黒見ちゃんはねめちゃめちゃ頑張り屋さんだなって思う。いやいや、そのライブのリハーサルの時とかも絶対座んないでさ、ずっと踊ってるよね後ろで。そう、絶対その自分が参加する曲の時に大体こうみんなまあリハーサルするんだけど、うんうん、自分の参加しない曲の時でも
端でずっと練習してるのよ、その自分が踊る曲を。なんか全然うまくできないので、うん、やっぱり足引っ張らないようにしなきゃと思って。すごいよ。なんかやっぱ4期生は急ピッチでね、なんか求められることが多かったからさ、確かにそうです、ね、ライブの曲数も一気に増えたりとかでね、覚えることもめっちゃ大変だったと思うけど、すごい頑張り屋さんだなって思うし、まあそんなクロミちゃんは先日、はい、ひなこさんの卒業コンサートとアンダーライブがありましたね。お疲れ様、4日間。ありがとうございます。ねえ、どうだった？アンダーライブ4期生が参加するのは2回目？そうです、2回目で、うん。私は今回初参加だったんですけど、うんうん、前回のアンダーライブがちょっと学校の試験とかぶってしまって、はい、うんうん、出れなかったんですけど、うん、ちょうどひなこさんの方とかにも、あの、うん、卒業された渡辺ミリアさんとか、うん、ミオナさんとかがいらっしゃってくださって、うんうん、多分新4期生が初めて参加したライブが白石さんの卒業コンサートだったんですけど、そっか、そうなんです、そこで、うん、多分夜明けまで強がらなくてもいいの時に、ミリアさんが後ろから見てて、うん、伊藤純奈さんと一緒になんか、うん、クロミ頑張れみたいな、すごい言ってくださってたって。そうだったんだ。そうなんです。え、クロミちゃんが踊ってるところを見てってこと？そうです、そうです。踊ってるところを見て、うん、すごいフラフラしてたから、うん、風が吹いたら飛ばされちゃうんじゃないかって言って頑張れみたいな言ってくださってたんですけど、うんうん、そしたらひなこさんのライブに来てくださった時に、うん、もうそんな風で飛ばされるようなクロミじゃなくて、うん、すごい成長してたねって言ってくださって、嬉しいね。そうなんです。それが本当に嬉しくて、うん、そのお言葉でアンダーライブも、うん、筋肉痛も来てたんですけど。あ、そうなんだ。そっかそっか。頑張れました。でも嬉しいね。ミリアさんとジュンナさんってそれこそさ、すごいダンスが上手なメンバーじゃない？その先輩から言ってもらえるのはね、本当に嬉しくて、ね、なんかご卒業された後もこうやって乃木坂の後輩を見てくださってるっていうのは、うんうん、まず一つ嬉しかったですね。嬉しいね。でも私もそのアンダーライブ最終日見に行かせてもらって、本当にめちゃめちゃ上手になっててびっくりしちゃった。ありがとうございます。しかもさ、すごいなんか大人っぽくなったよね。本当ですか？うん、最近すごく思うの。嬉しい。そう、センターでさ踊ってた三角の空き地見て、もうすごい引き込まれちゃって。ありがとうございます。そう、裏で喋ってる時とかお話しする時とかってすごいニコニコしてて可愛らしい印象がそう強いのね。確かに。そうだから、あの曲をチョイスするのも結構私的には意外だった。びっくりしたし。本当ですか？そう。でもこの曲めっちゃ似合うなって思ったから、ありがとうございます。きっとファンの方もね思ってると思うけど、なんかまた新しい黒木春香が見れたって思って。ありがとうございます。嬉しかった。大変だった練習も。そうですね、あの曲ダンス難しいじゃん。そうなんです、結構難しかったんですけど、うん、中田かなさんが、うん、結構昔からやられてる映像を見てたりとか、うん、それもファンとしてライブを見に行かせていただいてた時に初披露された楽曲だったんですけど、うん、すごい感動したのを今でも覚えてて、ぜひやらせていただきたいと思って、うんうん、あの楽曲を選択してたので、結構ダンサーの先生とかにもどうすればいいっていうのを聞いたりとか、映像いっぱい見て鏡の前で結構練習してました。すごいよ。だって私あの曲のさ、サビのさ、恋は生きている、生きている、ところですよね。そう、2回ターンするのね、あれ、あの曲って。もうね、本当にあの今聴いてる人はぜひ今やってみてほしい。1回ターンするのはまださ全然まあできるんだけど、2回って相当難しいんだよね。そうなんです。なんだけどクロミちゃん全然ブレないの。そうだから、なんかそれもそのミリアさんとジュンナさんが言ってたことが分かる。本当ですか？もう飛ばされないクロミちゃんだったよ。ありがとうございます、うん、超嬉しいです。そう、この衣装もめっちゃ似合ってたの。あれなかなかあんまり着れない衣装だったので、うん、そうだよね、すごい嬉しかったんですけど、うん、結構あれ着るの大変なんだなっていう。早着替えできないんだよね、あれ大変すぎて。そう、でも私クロミちゃんの体もすごい好きなの。なんか変態みたいな。すっごい綺麗なのよ。いやいやいや、なんかバランス、腕の細さとか足の細さ。え、クロミちゃんってさ、リハギさ絶対さ結構ピチピチの目のパンツ履いてるじゃん。すごいスキニータイプみたいなやつ履いてるじゃん。ほんないつもの黒の、そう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 、ラインが履いてる。もうね、あの姿がめちゃめちゃ好きで。ありがとうございます。そう、めっちゃ細いし、すごいいい体してるなって思ってたから。
それが存分に現れてたなって思う。ありがとうございます。こんなスタイルがね、ゆくて素敵なミナミさんに褒めていただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。そんな今回は2人でこのコーナーをお届けしたいと思います。はい、乃木坂掲示板、乃木坂掲示板です。メンバーそれぞれがいろんな場所でそれぞれの個性を発揮している乃木坂46。ラジオの前のあなたは掲示板に書き込むような気持ちで、あのメンバーがこんなことしてましたよ、こんなこと言ってました、書いてましたという情報を送って私たちに教えてください。テレビ、ラジオ、雑誌、イベントなど媒体は問いません。はい、早速読んでいきましょう。はい、ラジオネームじゃあねてらちゃんさん。はい、以前伊藤リリアさんがブログでライブでオーバーチャーが終わった後に見えるサイリウムの海が好きと書いていました。皆さんはライブで特に好きな場面はありますか？だって あります。クロミちゃん、ライブ終わりたてですが。そうですね、今回ので言うと、あの錆びたコンパスで一列になるんですけど、その時に黄色のサイリウムがわーってなって、そこで力強く、ね、拳上げてるところでしょう。あれめっちゃ好きでした。わかる、なんか見てるこっちも気持ちがすごい高ぶる瞬間だった。本当ですか？ありがとうございます。わかる、なんかさ、ステージで見てる時よりも客席で見てる方がお客さんもすごい、なんだろう、冷静にこう見れたんだけど、みんなが一緒に踊ってる姿とか、サイリウム持ちながら乃木坂の歌歌踊ってるとことか、ね、すごい素敵だなって改めて思ったかな。サイリウムね、海って素敵なんだなって思いました。綺麗だよね。私がねライブで好きな場面はね、これはファンの方には味わえない景色なんですけど、まず本当に申し訳ないんだけど、私はそのライブのステージで見るメンバーの顔が人一倍可愛くて好きなの。なんか多分照明の力とかもあると思うんだけど、なんかね、その普段楽屋とかで喋ってる時とは全然違うのよ、みんなの、なんか顔の生き生きしてる感じとか、なんか改めて、メンバー可愛すぎるんだけどって思うの。わかるかな、なんかね、めちゃめちゃキラキラしてるんだよね。それがすごい好きで、2、3年ぐらい前のライブだったと思うんだけど、神宮かな、みんなで僕のこと知ってるを1期生がまず B ステージに行って、2期生が行って、3期生が行って、4期生が合流してみたいな演出で、こう真っ白な花嫁みたいな衣装を着て歌ったの覚えてる？私多分その時、その時まだ研修生で、研修生か、見に行かせていただいたんで、あれかな、れいかさんの最後の神宮のライブだった気がする。僕のこと知ってるで円になってみんなでこう向かい合いながら歌うところがあったんだけど、その時にみんなの顔を見て歌った時にもうすごいね、みんなの可愛さに感動しちゃったの改めて。そうだから、なんかライブステージでメンバーを見る顔が私は好きですね。じゃあもう私もちょっとこれからもっと見るようにします、ね、ファンの方は味わえないです、ごめんなさい。はい、ということで皆さんたくさんお便りありがとうございます。ちょっとまだまだ読めてないのもあったんですが、またの機会に読みたいと思います。まだまだあなたからの情報お待ちしております。以上、乃木坂掲示板でした。ではここで一曲お届けしましょう。こちらはクロミちゃんの選曲です。はい、ご卒業されるひなこさんにとっても大切な一曲です。それでは聴いてください。乃木坂46で日常。乃木坂46のの乃木坂46の梅澤美波とクロミはるかがお送りしている乃木坂46のの、ここからは普通のお便り、普通お便りを紹介したいと思います。はい、まずはラジオネームハラペコシュンティさん。乃木坂の皆さん、乃木ー、乃木ー、僕は高校生の時体育の授業はソフトボールが大好きでした。ずっと個人競技のスポーツをやっていたので、チームプレイもすごく楽しいなと思いながらやっていました。乃木坂の皆さんは体育の授業で好きな種目はありましたか？ですって。高校だって、クロミちゃんはつい最近卒業したばかりじゃないですか。そうですね。どう、体育の授業得意だった？いや、運動神経悪いのであまり得意ではないんですけど、、ソフトボールは好きでした。ソフトボールか、難しくない？いや、なんか難しいんですよ、難しいんですけど、あのずっとプロ野球大好きで、プロ野球のそうなんですよ、ゲームとかよくやってるんですけど、その中でこう打つシーンがあるんですけど、ちょうどそれって打球が来た瞬間に押すと飛ぶっていう、そういうシステムになってるので、それで多分練習した回があって、
あのソフトボールのちょっと試合みたいなやってた時に、うんうん、最後の試合でさよなら逆転を打ったんですよ。すごっ。こんな私がめちゃめちゃミラクルじゃん。そうなんですよ。それが、うん、でも完全にゲームのおかげなんですよ。いや、うん、一つ言うけど絶対それゲームのおかげじゃないのよ。いやいや絶対違うのよ。絶対だってゲームってボタンを押すやつでしょ。ボタンっていうかその画面をタップする画面タップでしょ。だからなんかそのタイミングが良かったのかなと思ってリアルとゲームって違くない？でもすごいね。そうなんです。すごいことには変わりないわ。1番から回ってくるのでやっぱ1番の方が回ってくる回数が多かったりするんですけど、うん、それで9番とかだったんですけど、うん、まあ、ちょっとだけたまにヒットとか打ったので、うん、だんだん上がってきて、うん、ラストで初めて4番とかになって4番が1番打つ番号なんですけど、うん、4番になったんですけど、うんうん、そしたらまさかのラストすごい。さすがミラクル。クロミちゃんってマジで超ミラクル起こすじゃん。いや、あの番組の、うん、そう乃木坂工事中で4期生の先輩なんとかバトルみたいなやつで私のチームにクロミちゃんの手札があったのよ。まあ見てない方は乃木坂配信中見てください。 YouTube の確かにあってその最後にクロミちゃんを出したらまさかのミラクルを起こすっていう展開があったからそう風船割っちゃいけなかったんだよね、あれは。そうなんですよ。だけど一発目に出てきて割るっていうミラクル、もうバラエティとしては100点のねミラクルを起こしたクロミちゃんだから。いやそうなんですよ、まさか、うん、すごいね。さすがだよ。そこを絶対ゲームじゃなくて自分の実力って思っていいと思うよ。ありがとうございます。なるほどね。私はね、なんか得意だったのが長距離で、わ嫌いだったけど得意だったの長距離が。なんか得意なのと好きなのあるじゃん。あります。得意なのが長距離で好きなのはバレーボールだった。まあ、バレーボールは部活でやってたから体育でやるってやっぱちょっとさ上手いじゃん。やっぱ部活でやってるからちょっとマウント取れるじゃん。うん、確かにそうですね。そうそう、そこがすごく好きだったかな。そう、懐かしいよ。だって私の高校生なんてもう6年ぐらい前だから。だってクロミちゃん今高校卒業した年ってことは今18です、ね、だよね。私が乃木坂入った年だもん。そう、まだまだ未来は明るいね、クロミちゃん。楽しみ、これからが。ありがとうございます。じゃあもう一通ぐらい。はい。ラジオネーム、ファッションはパッションさん。乃木坂の皆さん、乃木。乃木。先日実家に帰った時に幼稚園の時の卒園アルバムを見つけ、自分の中で古い記憶として残っている体操教室の写真などが出てきました。乃木坂の皆さんはどんな記憶が一番古い記憶として残っていますか？どんな記憶でして、これ考えたことなかったの私。私もなかったね。自分の持つ一番古い記憶ある？覚えてる？でもクロミちゃんあれだもんね、人の顔覚えるのが特技なんでしょう。そうなんですよ。なんか店員さんとか、うん、結構覚えちゃってて、うん、歴史上の人物を覚えられないのに、うん、店員さんのお名前とか覚えちゃうから。めっちゃわかる。なんだろうね、なんか勉強ってやっぱちょっとさ、勉強するってなると、ね、スイッチ入んないんだろうね。そうなんですよ。だから、うん、その歴史上の人物の方が多分そのお店にいらっしゃったら多分覚えられるんですけど。ごめんだけど絶対ないのよそれは。教科書とか見ても覚えられないように、その店長さんのお名前とか覚えちゃって、うん、よく行くお店のとかってこと？そうです、そうです。すごいね。だから今日店長さんいらっしゃらないとか店長さん前変わったとか、うん、そういうのは全部面白すぎる。そうなんですよ。見ちゃうから、うん、お母さんに早く歴史上の人物を覚えて店員さんの名前を忘れなさいっていう、うん、怒られてました。本当だよ、歴史上覚えなきゃ。本当だね。そうなんで、うん、逆だったらいいんですけど、うん、なんでですかね。でもこれって今のこのお仕事してる上でめちゃめちゃ強みな気がしてる。それこそスタッフさんとかさ覚えるってすごく大事なことだし。そうですよね。ファンの方も絶対嬉しいもん。そうですね。そう、私も人の顔覚えるの得意で、うん、握手会に来てくださったファンの方とか、うん、1回くらいは大体顔覚えるよね。すごい。だから、まあ、クロミちゃんはね直接の握手会はまだできてないけど。そうですね。見ぐりもね覚えるもんね。覚えますね、見ぐりも覚えて、うん、やっぱりその握手会やったことがないので、うん、あんまり感覚がわからないので、うん、結構いつも誰々さんが来てくださいましたとか全部メモってます、ね、一人一人。めちゃめちゃ真面目で本当にいい子だよ。ありがとうございます。本当好きになる。まあでも確かに一番古い記憶ってなると難しいけどね。なんか昔の写真見て思い出すとかって感じだよね。確かに、なんかこの写真見て、うん、あ、こういうのあったなとかね、思い出すこと多いですね。わかる。
でもなんか本当に3歳ぐらいのさお姉ちゃんと喧嘩した話とかさしょうもないことしか覚えてないなんか案外そういうのが残ってますよね。そう、でも私すごい悩みなのがどんどん昔の記憶が消えてきてる気がするの。え、なんか今乃木坂に入ってから毎日が濃すぎて必死でいろんなことを覚えていくからどんどん昔の記憶が消えていく気がするの。だから同窓会とかで中学校の時の同級生とかと会った時にパッて名前が出てこなかったりしたのね。だからクロミちゃんも気をつけてありえるかもしれないですね。ありえるよ、だって歴史上の人物覚えられないそう、ちょっと覚えとこうね。でもちょっとそういうなんか振り返るのもいいきっかけかもしれないね。そうですね、うん、はい、振り返ってみようと思います、ね、はい、振り返ってみましょう。そんな感じでした。皆さん楽しいお便りありがとうございます。ぜひこれからもね、気軽に送ってください。ではここで一曲お届けしたいと思います。ここは私梅澤みなみの選曲です。先日のアンダーライブの本編で最後に歌っていた曲で私も大好きな一曲です。それでは聴いてください。乃木坂46で新しい世界。乃木坂46のの文化放送キーステーションにお送りしている乃木坂46ののお別れのお時間です。あっという間よ ね、 ね、やっぱりめっちゃ早かったです。早かった、楽しかった。私は楽しかったです。なんかこういう機会がないとさ、うん、面と向かって30分喋ることなんてないですよね。面白いね、クロミちゃんって本当です、うん、でも私クロミちゃんのやっぱ行動がたまに面白い時がすごくあるのよだからそれを見てちょっと面白い子だなと思ってたんだけど、掘れば掘るほど面白いわ、プロミちゃん。ありがとうございます、ね、いや、なんかなかなかここまでお話しする機会なかったので、うん、なんか超嬉しかったですね。いい機会になったよね。そうなんです、多分乃木坂46入って、うん、初めてお話というか、うんうん、話しかけていただいた時があって、うん、それがあのマウスシールドをしないといけなくて、うんうん、マウスシールド の、 あの白い紐を自分でつけるっていう、うんうん、時があったんですけど、うん、その時に付け方合ってるって聞いていただいたことがあってそれが多分初めて話しかけられた時の一言目でした。話した内容ちょっとなんか悲しくないそれでも嬉しいよ、今日はね深く話したから。いや私も嬉しかったです、ね、なんかすごい真面目な子だしコツコツ頑張る子だなって思ってたけどもっと喋りたい私も話しかけに行くね。ぜひお願いします。マッシールドじゃないことで話すから次はお願いします。はい、私も2週連続で MC を務めさせていただいたんですが、やっぱり麦野のいいですね。なんかメンバーとしっかりこう時間を取って話せる時間って意外と2人きりってなかなかなかったりね、確かにするから、やっぱり楽しいし、より麦坂のメンバーのことも知れて改めて好きになる番組だなと思ったので、まあ、今度はきっとゲストっていう形だと思うんですけど、その時は呼んでくださいお願いしますはい、ではここでお知らせに行きたいと思います。現在乃木坂46の29枚目シングルアクチュアリーが発売中でございますので、皆様ぜひたくさん聞いてみてください。はい、番組では引き続きあなたからのお便りお待ちしております。はがきの場合は郵便番号 105-8000 に文化放送乃木坂46ののそれぞれの係までお願いします。メールの場合は nogi@joqr.net nogi@joqr.net です。そして番組のツイッターぜひフォローしてください。この後は日向坂46の日、さらに秋元真夏さんの卒業アルバムに一人はいそうな人を探すラジオサンデーと続きます。引き続き文化放送でお楽しみください。ここまでのお相手は乃木坂46の梅澤みなみと黒見遥でした。バイバーイ。